花火が打ち上がる音も合わせてお楽しみください。まずは RCT ジャパン様、東宝ホールディングス様協賛、夢のひとときです。期待を胸に待ち遠しかったこの花火、これから先大人になってもきっと忘れない夢のひとときを彩ります。こちらです。空いてる席でお願いします。